この放送は第一家庭電機の提供でお送りします。さあお待ちかね、電源コロシアム決戦です。ハンセン・ブロディがババドリーと世界タッグ防衛戦、百竜コンビはスペシャルマッチ、そしてタイガーマスクのデビュー戦をお送りします。テレオ放送でどうぞ。思わず言葉でカメラしました。ワープロ第二世代オアシスライト新発売、オアシスフェア開催。顔まで赤く、耳まで白い鈴木セルボ、赤と白のおめでた仕様。11のポイントが魅力だって。鈴木セルボ特別仕様の赤と白。私のスペシャルボーイ、リコーのマイリコピー M10。 ああ、なんて美しい姿。君のつぼみは僕の出っ張り。新人類ウイスキー日課 YZ。 マリウム超えたら2歳銀の割れしですよ。今お父さん通らなかった？気のせいよ。日西銀の割り芯、小柳証券でどうぞ。手のひらの上には、はい、こちらオレンジラインです。電話のこと、ああしたい、こうしたい、お待ちしてます。オレンジライン。さあ、田園コロシアムに駆けつけました少年少女ファンが一斉に立ち上がりました。大きなどよめきが銀座サイドを進んでいます。いよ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 タイガーマッチの登場です。プロレスにロマンを求めましてタイガーマッチが帰ってまいりました。多くのファンが待ちに待ったニューヒーロータイガーマッチの登場。ある時は華麗に、ある時は四角いジャングルをきらびやかに駆け巡る新時代のタイガーマッチであります。ファンの期待を一身に担ってニュータイガーマッチがデビュー戦を迎えました。さあやってまいります。子供たちの夢を残して大きく羽ばたけタイガーマッチ。さあマットを翻してトップロープにおそらく立つことでやりましょう。タイガーマッチです。地上には星が光ります。水泳プロチャンでデビューを迎えますタイガーマッチ。非常に上勢もありますニュータイガーマッチです。さあ今マントを金繰りつけました。上半身非常に引き締まった筋肉質の体格です。見事な逆三角形、これがニュータイガーマッチ。さあ今夜のデビュー戦の相手はメキシコからこの一戦のためにやってまいりましたラスピエラであります。勝負は60分の一本勝負、タイガーマッチのデビュー戦。まず日本テレビから豪華な花束が両選手に贈られました。さばくのはミスター林レフリーです。リング上かなり両者が気合を見せておりますが、これより両選手の紹介。ラオコーナー215ポンドラオシエラ。メキシコでは野生の戦士と言われております。元 NWA 世界ミドル級チャンピオンです。ラシエラ215ポンドタイガー。これが噂のタイガーマッチ、噂のタイガーマッチデビュー戦。さあ大変な人気を呼びました。この田園コロシアムでデビュー戦を迎えますタイガーマッチの心境はどうでしょうか。今週は東京スポーツ新聞社山田隆さん、そして雑誌ゴムでおなじみの竹内康介さんの解説でお伝えしてまいりますが、いよいよ山田さん、タイガーマッチのデビュー戦、まあ何かこのリング上見ておりますとアニメの世界から抜け出てきたようなサクサクさえ覚えますね。そうですね、やはりあのプロレスというのは、男のロマンというふうに言いますけれども、はい、いろんなパターンの夢があっていいと思う、その中で、まあ、一つの新しい時代をこう迎えつつあるというような気持ちがしますね、はい、そうですね。まるで夢のようですけれども、現実にこの田園コロシアムのリング上にタイガーマッチが今立っています。さあ勝負の方は60分一本勝負、ラスピエラもなかなかいい選手です。デビュー戦果たしてどういう試合展開になるんでしょうか。期待のゴング、60分の一本勝負、勝負が始まりました。さあ
このデビュー戦を迎えるまで、まず竹内さん、はい、一体ノーコメントで取材拒否のこのタイガーマスクですけれども、 7.31 の蔵前に颯爽と風のごとく現れまして、その後ぐっすりと消息を絶ちましたが、ここまでのちょっと足取りを説明してもらえますか。あの蔵前以後ですね、はい、道場でしばらく空手の特訓を積んだ後ですね、ハワイに渡りまして、わかりました、ハワイでですね、また一つの馬場選手のもとに特訓を積んで、今度はロサンゼルスに飛んでですね、はい、マーシャルアーツの選手を相手にですね、またそれで今度は新しい形の空手とですね、はい、マーシャルアーツの特訓を積んできたようですね。そうでした。ということは山田さん、いわゆるこのタイガーマスクになるためにもう全ての技を習得したというふうに見てよろしいですね。そうですね、はい、まあ、これは今回のあの格闘技のですね、はい、まああの集大成と言われてるんですけれども、それだけでなくて、はい、さらにいろんなマーシャルアーツであるとか、空手であるとか、はい、そういった技を総合的に身につけると、全くそして新しいタイプの選手になろうと、いうことですよね。なるほどね。その教えを超えました新格闘術指導官の添野館長も今日はリングサイドにおります。それからこのタイガーマスクの原作者であります、梶原一騎さんもリングサイドにお見えのようです。それからタイガーマスクのデビュー戦を見たいということで、ボクシング界からはファイティング原田さんがリングサイドでこの試合を見つめています。さあ両選手の動きが華やかになってまいりました。このしかしデビュー戦の相手竹内さん、ラスティーラもなかなかの選手ですね。まあ、日本ではですね、あまり知名度はありませんけども、はい、今あのメキシコの NWK EMLL ですね、はい、このトップルード悪党派としてですね、一番人気のある選手ですね。なるほど。まだ勝負が始まって5分も経っておりませんが、山田さん、立ち上がりのこのタイガーマスクどう見てますか。うん、今のところね、動きはなかなかいいですね、はい、非常にあの相手の技もうまく利用して、こう利用というよりも逆用ですね、非常にスムーズな動きを見せてますね、はい。まあ、しかし非常にセンセーショナルな話題を提供しただけに、山田さん、タイガーマスク本人が一番責任を感じてるんじゃないでしょうかね。あの非常なるね、やっぱりいろんな意味でのプレッシャーがあると思いますね、はい、もうここに集まる13,500人、それ以上の目がもう注目してるわけですからね。そうですね。さあ両選手の立体殺法です。空を取りますタイガーマスク、うまく巻き投げ一戦、リングの中央に持っていきました。グランドの展開、いわゆるレスリングもできますタイガーマスクであります。今の技どうでしょうかね、巻き投げというかすくい投げというか、非常にその中間ぐらいですね。空中で体をひねって腕もひねりましたね。そうですね、さあ両選手が今度はスタンディングポジションを取りました。このタイガーマスクデビュー戦までに、まあ、先ほど竹内浩介さんからレポートがありましたように、いわゆるプロレスだけではありません、新格闘術マーシャルアーツ、そういった技も十分に特訓したということでありますが、どこで出してまいりますか。さあラフィエラの動きもなかなかいいようだ。リングの中央に立ちますタイガーマスク、ショルダータックル、ラフィエラが今のところ立ちました。今度はうまく、着地した。今度はモンキーフリップ、モンキーフリップに打ちますが、タイガーマスクもふっと立ち上がりました。竹内さん、はい、なかなかバランスの取れたタイガーマスクということが言えるんじゃないでしょうか。非常にですね、剣の取り方もいいですし、その体の、はい、バネが非常にいいものを持ってますね。そうですね。まあ当然のことながら山田さん、現在 UWF の主要となりました、いわゆるこの佐山悟選手ですね、はい、初代のタイガーマスクとのこの技のキレですとか、ファイトですとか、いろいろと比較されると思いますがね。そうですね、まあ、あのそれはね、皆さんがそういうふうにご覧になるのは自由なんですけど、はい、私はね、あの別に似てなくてもね、いいと思う、新しい、はいはい、タイガーマスクということで、その個性を見たいですね。そうですね。ちょっと大きく相手を両方の足に乗せまして投げ飛ばします。今度はドロップキック、これはいい角度で当たりました。場外にラフィエラを飛ばして、今度は思い切って助走をつけて、おっと1回転した、1回転してエプロン、一旦リングの中に戻ります。一旦リングの中に戻ります。竹内さん、これはかつて、青いリスマルクという選手が来た時にこういう技を見せましたね。そうですね、やっぱりコペに行くと見せかけて自分でかわしたわけですね、はい、エプロンに立ちますのがラフィエラであります。今度はラフィエラが飛び込んでまいりました。うまく体をいなして横にそっと、飛びまして、マットがガラ空きになりました。今度はトップロープから1回転した、1回転いたしました、見事な着地です。サマーソルトの着地、おっと風車式のバックブリーカーですね。風車式のバックブリーカーが出ました。風車式のバックブリーカー、タイガーマスク、どーっとどよめきが起こっております。田園コロシアム、さあうまく相手の動きを見つめております。このショルダースルーも非常に高角度、上背のあるタイガーマスクであります。上半身の体つきは逆三角形、非常に引き締まった体格、
初代のこのタイガーマスクよりも非常にスマートのような感じがしますが、山田さんどうですか。はい、大型ですね。大型ですね。しかも今の徳之助からの、はい、動きなんか実にスムーズですね。そうですね。身が軽いです。はい。しかも攻撃に重力感はありますね。はい。今度はサイドのヘッドロック、両選手が離れました。さあタイガーマスクに思い切って正面から当たります。ラスケーラ、ラスケーラもなかなかの暴れん坊のメキシカンというふうに聞いておりますが、今度はドロップキックで一発返してタイガーマスクを倒して、もう一回ドロップキックで今度はタイガーマスクを場外に送り出して、さあラスケーラがトップロープに上がりました。トップロープに上がってフライングボディアタック、豪快です。ものすごいフライングボディアタックを見舞いました。華麗に決まっています。ラスケーラの豪快な立体殺法、まともに直撃を切りましたね。タイガーマスクはもろに直撃を切りましたね。直撃を切りましたね。今放送席の目前であります。タイガーマスクの表情、もちろんマスクをしておりますので、はっきりとは伺えませんが、今のは効いたようだ。ダメージを負っているタイガーマスク。さあ深呼吸一段、ちょっとタイミングを測っている。今エプロンに左手、今度は右手をついた。長いコンパスで今セカンドロープに手をついた。ラスピエラが思い切ってここで攻めてまいります。さあブレンバスターか、ロープレスのブレンバスター。ラスピエラもなかなかの強者、いい相手を選びました。タイガーマスクのデビュー戦。さあ今までの展開ですけども、竹内さん、ややタイガーマスク押されてますよ。この段階から押さぎになってきましたね。そうですね。さあおっと1回転させました。今度はあっと思い切ってパイルドライバーですね。ルームソンのパイルドライバーですね。ルームソンのパイルドライバー。タイガーマスクを墓場へ送るか。さあラスケーラが今度はセカンドロープ、思い切って飛んでまいりました。ラスケーラ、もちろんメキシカンのレスラーですので、すごい特徴を持っている。もう一回ボディープレスと見ていいですね。ボディープレスね、そのまま抑え込みました。タイガーマスクの動きがここで完全に止まりました。大事なデビュー戦、どうしても白星を飾ってデビューを飾りたいタイガーマスクでありますが、やや動きを止められてしまっています。山田さん、プレッシャーを感じているような感じがしますね。やっぱり、ね、直接的にはラスケーラの攻撃ですね。そうですね。なかなか先ほどのボディアタックも素晴らしいものがあったし、鋭い攻撃ですね。会場の 13,500人のお客様が全てタイガーマスクに釘付けでありますので、相当プレッシャーを感じているでしょう。今度はフライングボディアタック、そのまま抑え込んだ。カウント2まで行きました。タイガーマスクも飛び道具を出してまいります。さあ相手を威嚇するラスケーラ、そのままトップロックから外に落ちました。さあタイガーマスク、ここは何を持っていくか。トペ、スイシーダーか、トペか、トペか、ブランチャー豪快にブランチャーに行きました。おっと、もんどり行きましたね。これはですね、頭で背中からぶつかってきましたね。すごいブランチャー攻撃、背面落としですね。テントーンという技に切り替えたようですね。いや、ものすごい技を見舞いました。今までのトペというのは直撃、頭から飛び込んでいったんですけども、ほとんど1回転いたしましたね。背中から相手は頭にぶつかってますね、はい、頭が下を向いてるわけですね、あの状態で、ね、すごい技です。まさにこの機械体操を見ているような、鉄棒を見ているような、そういうような動きを見せましたタイガーマスクです。お客さんもあっけに取られました。しかしラスケーラが再び攻撃に出て、またリングの中に入りました。いい動きを見せますタイガーマスク。思い切ったプランチャー攻撃を見せても、タイガーマスクの方はすぐと立ち上がりましたね。スタミナの方は十分です。さあ虎のマスクをしたタイガーマスク、これがいわゆる背面落とし、テントーンであります。これがテントーンです。相手の動きを止める技、テントーンです。さあタイガーマスクが次から次へ大技を繰り出してまいります。ここでラスケーラがやはり先ほどのプランチャーを受けましたので、ちょっと動きが止められました。チャンスです、タイガーマスクはチャンス。タイガーマスクと言いました、山さん、初めてのチャンスかもしれませんね。そうですね、それ以外にね、はい、ラスケーラがラフサップを出してきてませんね。そうですね、今のところやっぱりタイガーマスクのペースに乗ってるという感じですね、はい、トップロープから今度はフライングボディアタック、フリーザイル様、タイガーマスクが飛びました。ちょっとラスケーラの動きが完全に、止まっています。ここはタイガーマスクとしてはチャンスです。最後一心に担っているタイガーマスク、エルボースマッシュから今度はトップ攻撃に出ました。やや虎のマスクを気にするタイガーマスク。さあ思い切って飛ぶんだ。そしておっと1回転した着地はうまい。今度はおっと、いわゆる空手の技、ミドルキックを見舞いました。ミドルキックを奪って、そしてバットを向いてスワープレックス行ったぞ。そのまま決まるか。バッターの攻撃、見事なスープレックス、タイガースープレックス AT4 という技です。タイガースープレックス84、今までどこの選手もやれなかったタイガースープレックス84、これがフィニッシュになりました。
竹内さん、ちょっと今のタイガースペック84、細かく説明してもらえますか。ダブルアームロックの体勢からですね、自分の腕を完全に真ん中でロックさせてですね、その状態から後ろに投げてるんですね。右手と左手の甲ががっちりロックされてたわけですね。完全ですね。そうすると相手の動きを完全に止めてるわけですね。相手は腕を全部振り出したら全く受け身が取れない状態ですね。はい、ですからもろに頭からのこのキャンパスに直撃されるわけですね。これ8分37秒、タイガースペック84によりまして、見事にデビュー戦を飾りました。何もかも忘れて空っぽになれる時間ありますか。心身心からリラックス、ナショナルもみもみレスティングチェア。100円チューハイパンサー100、昭和発行から新発売。愛を超えて男たちは夢への挑戦を開始した。ライトスタンド。日本のビジネスエリートの皆様、これが今一番新しいニューヨークです。エグゼクティブスーツジェフリー・ビーン by Pure Wolf 高島屋から。毎朝血圧を測って健康カレンダーつけてみませんか。うん、今朝もうまい。血圧を測っておいしい食事、健康の見張り版オムロンデジタル自動血圧計。無論オムロン。就職情報の表紙が変わった、中身も充実した、ぜひ降りた駅で確かめてほしい。出発進行シンポジン。週刊就職情報。スーパーパワーシリーズ、プロレスファン注目の全員プロシアムキャプテンもいよいよ盛り上がってまいりました。場内のムードが変わっております。明るいアメリカンムードに包まれております。ご覧ください、場内のムードが変わっております。色男のガービンに並んで、マネージャー美人のプレシャス、そして巨漢ブラックウェルというアンバランスが取り合わせ、まずはこのプレシャスです。ご覧ください、陽気な振る舞い、デモンストレーションを行います。そしてジムガービンはご覧ください、この豪華なガウンであります。後楽園大会とはまた違ったガウン、一体何枚の豪華なガウンを持っているんでしょうか。そして後楽園大会、私たちに散々浴びせられましたこのキッチンが、この田園コロシアム大会でも見られました。そして今度は鏡を持っております。まさにアメリカンスタイルの雰囲気いっぱいのコンビであります。今日はブラッシャーブラックウェルと準備を進めております。さあ、そして場内の歓声ボルテージが一段と高くなりました。日本の誇る鶴竜コンビ入場です。さあ、まず天竜の表情が見えました。このシリーズの主役です。天竜にとりましてはまさにこのシリーズは正念場、 UN インタータック、そして NWA とタイトル3連戦、大きな期待がかかります。その名の通り天高く舞い上がる天竜、そして鶴田にとってもこの試練の秋が訪れました。インター2冠王達成は鶴田の指名であります。フィアンセ荒牧敦子さんと、そしては9月23日大きなプレゼントにしたいところです。ワンキーエースジャンボ鶴田白龍コンビの入場でした。さあ、その天竜でありますが、今お話に出ましたように NWA の、世界王者に挑戦、これがミド大会。しかしこの天竜は大変な今入れ込んでおりましてね、ユナイテッドナショナル王座をベルトをかけてもいいと、これだけの意気込みを見せておりますね。はい、それはね、やはり非常に精神的な重圧があるだけに、はい、私は実力的にはね、遜色ないと思うんですよ。そうですか。あとはね、問題はやっぱり精神面とコンディションの作り方、はい、これにかかってると思うんで、でやっぱり天竜選手としてはもう何が何でもという気持ちを自分に言い聞かせているだろうと思いますね。そうですね。まあ、思えばこのエプロン見ます鶴田選手が、武井さん、
この AWA のベルトを取った時にですね、はい、インターのベルトをかけてニックから取ったわけですからね。そういう面ですね、テリーフェイクの自分のベルトをかけて、やっぱりこの大一番にかけてみたいという気持ちは十分わかりますね。そうですね、気合が入っております。天竜昇龍、このシリーズ NWA タイトルにも挑戦です。その前にこのジム・ガービンをやっつけておかなければなりません。天竜源一郎、さあ次戦場に行きますか。ちょっと体勢が不十分、フォアンドアローですね。フォアンドアローですね。そうですね、はい、さあブラックウェルが周りの速い動きを見せて、そして天竜を場外へ突き落としました。天竜場外であります。まあ、さてそれからこの鶴田選手ですけれどもね、今この天竜を新規層にエトロンサイドを伺っておりますが、鶴田選手もこのブロディと対戦するわけで、こちらの方はいかがですか。これは大変ですね。まあ、とにかくブロディ選手というのは、はい、もう実力だけでなくて、精神面もありとあらゆるものが充実してますから ね、怖いですよ。そうですね、おっとこのブロディとブラックウェルが組みまして、鶴田天竜とインタータックマッチを行うんですが、またいった、今度はロープサイドなんだぞ。これはブライズが決まるかもしれない。今度はどうか、どうですか山田さん。決まったみたいですね。決まりましたか。上がりましたね。上がりましたね。ちょうどね、13ぐらいで上がりましたね。 あの巨体の影でね、そうです、上がったんですね。肩の上がり下がりも見えてるわけですね、巨体で。ね、あの巨体でね、会場でも上がりましたよ。さあ調子に乗ったジムガービン、そしてブラックウェルチーム、ジムガービンが出てきてまたホールに行く。さあカウント2返した、天竜危ない、必死に手を出して、鶴田にこのタッチを求めます。ちょっとバイブも5分ぐらい経ってますね、天竜鶴田戦って、うん、これはね、やっぱりここではタッチをしなければちょっと危ないですね。そうです ね、今のダメージはね、あのカウント2つ半、はい、かなり極めるところでしたからね。さあここで勝機をつかむか、カワゾーバスに行った、ちょっと自分の後頭部を打ったようだが、さあフォールに行け、フォールに行け。さあこれを後ろから引っ張ったのはブラックウェルだ。パンチを落とす、はい、首を絞める、そしてジムガービンはボディにパンチ、2発目。この2人はなかなかコンビネーションいいですね。ブラックウェルがね、高フォローですね。リバースプレックスを見せました。覆いかぶさります。カウント2、カウント2の攻防が続いています。これタッチした方がいいですね、うん、あっと今タッチです、今タッチです。さあまた満を持して待っていた鶴田、ジャンプ鶴田がパンチ、ジムガービン、竹下のジムガービンのジャンピング2パーッと、そしてブラックウェルにもチョップ、インターアタックで激突するから2人、そしてオラース180キロ投げてた。そしてジムガービンには何だ、ジムガービンには何だ、目標をジムガービンに絞った。おっとパンチを下ろす、パンチを下ろす、2発目、3発目、マインの上からにブロックを下ろす、そして同士打ち、よく見ていた鶴田、レスレスで鶴田、そしてブラックウェルを天竜に取り付け、ホールドに行った、カウント3、鶴竜コンビの勝ち。今度はこのコンビネーション、やはり確認コンビネーションね、山田さん。しかもあの鶴田選手はフライングボディスラッグドロップ、しっかり決めましたね。やっぱりあの辺りはね、非常にあの男性の中でも冷静に戦ってますね。まあこの鶴田天竜、今の連携でですね、このブロディ、ブラックウェル、この辺特にブロディがこのパワーアップしてますからね。今回このブラックウェルも非常にご覧のように怖い存在ですからね、はい、このコンビ、この調子を確認コンビ持ち続けてほしいですね。ぜひ頑張ってほしいですね。そうですね。僕の応援、僕の応援、ん、応援が身近になりました。うわ、キャノンミニ応援、宝からチューハイのライト級チャンピオン新登場。東京ドリンク宝缶チューハイライト。ボクサーのパンチ、走る時の衝撃と同じくらいです。独自の衝撃吸収構造、アシックスタイガージョギングシューズ。ハッピースマイル、君たちの夢はオズの海に浮かんでいるんだね。
日清製粉の爆買い飲料新発売。僕もできそうだな。使いやすさで選ばれるリコーのワープロリポーン。顔まで赤く耳まで白い鈴木セルボ赤と白のおめでた仕様。11のポイントが魅力だって。鈴木セルボ特別仕様の赤と白。さあ、いよいよ田園コロシアム決戦メインイベント、スタンハンセンブルーザーブロディーチーム対ジャイアンツババドリーファンクジュニア組の NWA AWA PWS 認定の世界タッグ選手権試合です。真夏の夜を焦がします。夢のオールスター戦にふさわしい最高の豪華組み合わせ、ご覧ください。13,500人のお客様、リング上のレスラーも、そして13,500人のお客様も本殿一体となりまして、おそらくカッカと燃え上がるプロレス絵巻が実現することでありましょう。チャレンジャーチームが入場してまいります。元 NWA 世界チャンピオンチームレイアンとババは 7.31 空前で完全に蘇りました。問題はドリーバンクジュニアです。一番最後にケリーファンク、ザ・クイさんの魂は蘇るかどうか。打たれても打たれても耐え忍ぶ姿は感動を呼びますが、今度は今夜は選手権勝たなければなりません。ファンはハイハプニングを期待しています。世界タッグのベルトが移動するのを願っています。夢は実現するかどうか。マネージャーのケリーファンクがどういう動きを見せるでありましょうか。ジャイアントババドリーファンクジュニアの復讐なるか。しかしその可能性は極めて薄い。これが大方のファンの意見であります。チャレンジャーチーム先に登場、マネージャーのテリーファンク、ドリーファンクジュニア、そしてジャイアントババチーム。試合に先立ちまして、日本テレビから豪華な花束が、まずチャレンジャーチームババ、ドリー、そしてマネージャーセコンド役のテリーファンクに花束が贈られました。千賀のお白鳥をかぶっておりますのがドリーファンクです。さあ、音楽が変わります。いよいよ世界最強コンビ、世界タッグチャンピオンチーム入場。サンハンセンブルーザーブロディ、2人が合体して日本に乗り込んでまいりました。もうたびたび申し上げておりますが、もうどうにもならない強さです。ご覧ください、両選手のたくましい表情、全く気のないチーム。強さばかりがどうしてもクローズアップされてしまいます。打倒ハンセンには成功したジャイアントババでありますが、相手が2人では全く明暗打開策はないとはっきり言っています。まさに眼下に敵なし、ハンセンブロディ。もう一度繰り返しますが、このチーム先日パワー、テクニック、あらゆる面で卓越したものを持っています。まさにスーパーパワーの両選手。チャンピオンチーム入場であります。リング上では試合の前のセレモニー、世界タッグ選手権の今宣言が読み上げられています。ナハナドルヘリのアライアンス、最初はボム・ガイド、アメリカンのヘリのアサディエイさん、最初はサンデー・ブラックマン、スジックのヘリのサンダーズ、最初はロード・ブレア。続きまして、チャンピオンベルトの変換でございます。選手権宣言が13,500人のお客様に告げられましたが、しかしスタンハンセンの動き、ブルーザーブロディの動き、これが豪華な世界タッグのチャンピオンベルトであります。一時本部席の方に預けられます。ババドリーはこの3度目の挑戦ということになりますが、おそらく頼りになるのは豊富なキャリアだけかと思います。ジャイアントババドリーファンクジュニア組、スタンハンセンブルーザーブロディ、日本では初防衛戦。さあ、勝負が始まりました。まずスタンハンセンがババに引っ掛けた。ブルーザーブロディはドリーファンクジュニアに引っ掛けた。五色のテープがもう猛烈な勢いで投げ込まれております。一刻の闇をつきました五色のテープ、非常に鮮やかでありますが、しかし左手テープ流れてください。ものすごい勢いで暴れ回るスタンハンセン。スタンハンセンはドリーファンクジュニアを追いかけます。今ゴング開始、正式に今ゴングが鳴りました。60分一本勝負、世界タッグ選手権試合であります。最初にどうやら登場はスタンハンセン、そしてチャレンジャーチーム、ジャイアントが控えに参りました。ドリーファンクジュニア先陣を切って登場、そしてセコンド役のテリーファンクは今天狗のハットスーツ姿でリングの下、どういうインサイドワークぶりを発揮いたしますか。
さあ山田さん、夏の陣前半のスーパーカード、世界タッグ選手権、まあ、ご存知のように単なるこれは山田さんタイトルマッチではありませんね。この3年間シミドロの因縁構想を繰り返しているだけに何か起こりそうな感じがありますね。そうですね、まあ、はっきり申し上げて日本のナンバーワンのですね、ジャイアント馬場選手にとっては彼らとの対戦は屈辱の歴史なわけですね。そういうことです。はい、この屈辱の歴史を今夜デイエンコロシアムで塗り替えることができるか。タッグ、世界タッグのチャンピオンチーム、三半戦から今度はブルーザーブローディー、キングコングにつながれました。さあ、思いっきりローリングクラッシュホールド、しかし倒れません。思いっきり両肩に拳を合わせます。そして凄まじいキック、キングコングが襲いかかる。倒れるどころか逆に攻撃するんですから怖いですよ。竹内さん、今のこの技の切り替えご覧いただきましたか。ドリーの持ち味、あの回避技の妙技だったんですよね。それを逆にあのパワーで返されたわけですね。すごいですね、ブルーザーブロディ。そしてブルーザーブロディから今度は三半戦の猛攻、まずエルボードラップ毒針戦法をまず出してまいりました。三半戦であります。リングの中央思い切って立ち上がります。下から潜り込んで、さあスプリングトーホールドか。スプリングトーホールドに入った。ドリーファンクがいいジェスチャー、いいアドバイスを与えています。しかしキングコングの膝が待っている。ドリーファンク組はまたしても捕まってしまいました。このスプリングトーホールドかけても一回転だけですからね。はい、そうですね。サイのつなぎが早い。サーハンセンからブルーザーブローディー、このハンセンブローディーがタックの世界ナンバーワンの座についたのが今年の4月の25日。ジャイアントババ、ドリーファンクジュニアチーム、鶴田健二、ダニア・ブランデルが日本代表、AWA 代表チームが、激戦を繰り返して初代の PWF 世界タッグ王座に着きました。これがマネージャーのテリー・ハンク、そしてアメリカ全土に実力が認められまして、名実ともに世界タッグチャンピオンチームとなっています。竹内さん、はい、この世界タッグのチャンピオンチーム、ハンセン・ブロディは NWA が、そして AWA が、そしてまた太平洋のレスリング同盟 PWF が認めた世界タッグチャンピオンチームですね。3団体が認めた世界タッグですからね、はい、もう文句なしの世界最強のコンビですね。そうですね、まさに世界ナンバーワンのタッグのチャンピオンチームであります。ドリーファンクジュニアがお話の間に帰りました。得意のエルボースマッシュでロープに押し付けました。キングコングロープを背にしております。ここでジャイアントババ登場。 PWF ヘビー級のチャンピオンジャイアントババ三半戦には黒星をつけましたが、今夜はブルーザーブロディに黒星をつけてほしい。13,500人のお客様、それを願っていますが、サンドイッチ状態された。キングコング飛び込んでくる。ジャンピングニーパットがハンセンの顎を砕けます。うまく華麗なフットワークを見せた。横飛びうまく逃げました。ジャイアントババ今の華麗なフットワーク、山さんどうですか。うん、非常に良かったですね。良かったですね、はい、コンディションは上々、いい動きを見せました。しかし止まるニードラップ、三半戦のニードラップ、顎の先端に命中しました。ババが今度は打たれます。さあ苦い表情、ジャイアントババインロックの体勢に取りました。三半戦であります。この両者は 7.3 虎前決戦で日本のリング上3年目を迎えました。三半戦とうとう初ピンポールを奪われました。そして初ピンポールを奪った男、それが豪快なジャイアントババでした。さあその恨みがあります。今夜は竹内さん、はい、一気にあの 7.3 の蔵前の恨みを晴らすことでしょうね。ハンスは当然に一本に的を絞ってくるでしょうね。そうですね。そして山田さん、先ほどちらっと話に触れましたが、単なる選手権試合ではない因縁恨み、キミドロの流血、数々この両者はありますが、それに増しましてまさにまたハプニング性を秘めたのがセコンドに言えますテリーファンクの存在ですね。山田さん、そうですね、やはりあのここでねテリーがアメリカを捨てるということは、非常に大きなポイントを持っているところテリーファンクは非常に冷静沈着アドバイスを与えております。ジャイアントババ16番あー受けません。キングコング受けません。ロープをわしづかみ、3本のロープが大きく揺れます。今日はオープンの会、リング上です。ジャイアントコロシアム、一つの空、遠くに一つの星がきらりと光っています。舞台は整いました。ジャイアントコロシアム決戦最後のカードであります。世界タッグの選手権試合、ドリーファンクジュニアも山田さん、今回は後楽園大会をご覧いただきました。ずたずたに打たれながらもですね、しかし非常にいい動きを見せてますよね。はい、はい、大変にねスタミナも十分ありますし、はい、特にあのエルボースマッシュがですね、非常に切れ味を増してますね。そうですね、あの技に関しては本当にあの世界のナンバーワンだと常々思ってますけれども、今回も実にいいですね、はい、でやっぱりあのブロディにしてもハンセンにしても
あの技はやっぱり嫌がりますよね、はい、勝負の方は今5分が経過いたしました。まあ、それにしても竹内さん、はい、思い起こすのがこの春のリーグ戦でジャイアントのドリーパンチジュニア組、大宮、それから横浜、この両方の大会で2人ともナックアウトされましたね。スープラソルのデッドリードライバーですね。山さん、これはもう一番怖い技じゃないですか。はい、やっぱりあれをやられたら本当に危ない、最後だと勇気がします。はい、今夜は1対1の対決ではありません。今のところブルーザーブロディはドリーファンクジュニアと戦っておりますが、ドリーは後ろにも目がなくてはなりません。さあ、思って突進するがキングコングのものすごいキック、そして三半戦に渡します。世界タッグチャンピオンチームの流れは非常にいいようだ。呼吸もぴったり、三半戦の動きも非常にシャープです。ドリーが頑張った、正面を向いたエルボー、これが空中エルボー、ものすごい勢いで当たりました。いい角度、あー、テリーファンクを襲います。マネージャーのテリーファンクを襲う。三半戦、テリーが一歩先に逃げました。テリーはまだもちろん手を出しません、もちろん手を出しません。リング上、後楽園ホールに両選手にめった打ちされても、テリーファンクはとうとう手を出しませんでした。誠に立派な男、テリーファンク。やはりリングから遠ざかりました。引退いたしましたので、絶対にレスラーには手を出しません、テリーファンクです。さあ、ここでドリーとババがツープラトンの攻撃。これはいい攻撃だ。これはいい攻撃だ。竹内さん、おっと、今度は川津落とした。川津落とした、川津落とし、猛点をついた。ジャイアントは非常に冷静。ババの動き、山さんいいですね、今夜。いいですね、いいですね。非常にね、勘のいい動きをしてますね、はい、無駄がないんですね。フットワークといい、これが効くと思った技をもうビシッと決める、非常に正確です。そしてジャイアンチョップを見舞います。ドリーファンクジュニアを呼び込みました。あくまでも相手は大型だけにスーパートンの攻撃でいくか。しかしここはドリーファンクジュニアに渡します。エルボースマッシュで威嚇してロープに飛ばす。赤いトランクスが踊りますが、三半戦の猛烈なキック、勢いをつけてエルボートラップ、毒あり殺法。さあ、どうだどうだ、日本では初防衛になります。三半戦ブルーザーブローディ、アメリカ、いやプエルトリコでは日本がコロン組に防衛を果たしています。通算で言いますと、竹内さん2度目の防衛になるんですね、チャンピオンチームは。今日が2度目の防衛戦ですね。そうですね、そういうことになります。さあ、なんとしても世界タッグのベルトを奪いたいブルーザーブローディ、ここで飛んでまいりました。三半戦ががっちりと羽交い締めにしておりました。最後のコンビネーションぶり、ドリーファンクジュニア、ジャイアントババチーム、今のところドリーは非常にいい動きを見せています。あまりこのダメージの大きい技は連続から受けておりません。それだけに動きがシャープ。キングコングは空を飛んでまいりました。猛烈な勢いで場外に送り出しました。リング上はキングコング、ブルーザーブロディ、三半戦、これはタッチ、まだノータッチです、ノータッチです。しかし三半戦が猛然と襲いかかる。試合の権利のあるのはブルーザーブロディ。だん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 セコンドのテリーファンクの動きが、大きくなってまいりました。もう汗みどろ、猛烈にこのドリーファンクジュニアにブロックサイン、大きな声を出しています、テリーファンクです。はい、いつの間にかブルーザーブロディから三半戦バックドロップ、バックドロップ、三半戦が打ちました。後頭部を打たれている、やや動きが鈍ったか。ここでジャイアントババが出てきた。ババが出てまいりました。山さん、本当にこのジャイアントババがいいですね、うん、先ほども申し上げたんですが、はい、勘がいいですね。フライングボディアタック、三半戦ノーテンを打たれた。これは大きな技を出した。助走をつけたの、フライングボディアタックです。完全にドリーの動きが止まりました。ちょっと動きが止められておりますので、ここで一気加勢に来るでしょう、ブルーザブロディと三半戦。さあ、どういう防衛ぶりを見せるか、この辺りも見どころであります。そしてまたこの起死回生の逆転のホームランになるかどうか、ジャイアントババドリーファンクジュニア、この辺りも見たい。絶対不利という予想を覆してこそ、山田さん、このドリーファンクジュニア、そしてジャイアントババの力ですよね。そうですね、やはり今のところね、私は予想した以上にですね、はい、ドリーにしても馬場選手にしても動きがいいですね。ですから十分可能性はあると思うんです、ね、十分可能性はありますね、はい、先兵役を務めましたドリーファンクジュニア、今ジャイアントババにダイビングタッチ。ジャイアントババが非常に冷静。さあ、顔面を先に切ります。顔面を先に切ります。さあ、ジャイアントババの16本か、16本参加を13,500にゴーという歓声大合唱。ジャイアントババは非常に冷静、技が確実にヒットしています。あまり竹内さん、無駄な動きはできませんね。あの動きはないですね。今夜のジャイアントババは、なんて言うんでしょうか、一発飛行というような感じです。危ないですよこれ。ドアーッとツーブストンのパールドライバー、ツーブストンに行ったんだ。わー、スタンハンセンがセカンドロープ、ツーブストンに行った、ツーブストンに行った。これは危ない。横浜大会で次の試合を欠場したジャイアントババ、
ツームストンパイルドライバー2人がかり、2人がかりのツームストンパイルドライバーでした。さあドリーマンチュニアも一旦リングの中に入りましたけども、おっと思い切って思い切ってこのツームストンドライバーでちょっと息を失っているジャイアントババ、カウント3、今 2.8 ぐらいまで行っちゃいましたね。そうですね、かろうじてロープブレイクですね。ロープブレイクです。さあドリーファンクジュニアがこれ入ってまいりました。まずはブルーザーブロディだ。エルボードロップを落とす、エルボードロップを落としますが、ちょっとこれは当たりません、当たりません。さあドリーファンクジュニア今度は捕まりそうだ。ジャイアントが今度はまさかのままチームソンのパイロドライバーの体勢に行きそうだ。さあまたしてもセカンドロープに上がる、セカンドロープでチェリーが、チェリーが周りから走り込んだ、足を取った、足を引っ張れば、チェリーファンクインサイドブルを発揮。しかし、しかしチームソンのチームソンのパイロドライバー詰まっている。チェリーファンクが思い切ってスターハンセンに上打されました。さあリング上ドリーファンクジュニアが捕まっている。ジャイアントボバはまだ1回しておりません。チェリーファンクが放送できるまでぶっ倒れている。さあチェリーファンクは放送できるまで倒れておりますが、世界タッグのチャンピオンチームキングコング、いいドラップを踏まえた助走をつけてキングコングボディスペース、そしていいドラップ両方合わせました。さあドリー動けない、ドリー動けない、そのままカウント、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 ボバ跳ね返した、跳ね返しました。ドリーファンクジュニア跳ね返しました。気力で跳ね返すチェリーがここで、あっ、おっと、ご覧ください、チェリーファンクの顔面が切れています。チェリーファンクの顔面切れました。大変です。おっと、キングコングのニードラップ、その間に猛烈果敢に打ちまくる、猛烈果敢に打ちまくる。チェリーファンクが兄貴を助けようとする、ドリーを助けようとする。チェリーファンク握り合った、チェリーが間に合った、チェリーの顔面が切られています。先ほどスターハンセンに猛攻を受けました。さあスープスがこのまままた飛び込んできて、スープをズタズタ、顔面も切られました。トリーファンク、あーコーナーマットに、コーナーマットに打たれます。トリーファンク相当リングの中に引きずり込まれました。さあブルーザーブロディスターハンセンの猛攻、ブルーザーブロディスターハンセンのリード、テリーはマネージャーだ、まだ手を出さない、まだ手を出さない。今公式の発表が今発表されております。後ほどお伝えしますが、トリーファンクは止めんだ、トリーファンクは止めんだ。さあ全く手を出しません、全く手を出しません。現役をやめただけにしてはなりません。今夜もマネージャーとしてのセコンド入り。しかしどういうことでしょう、反戦のプロディーも、反戦のプロディーもテリーバンクに噛みつき、そして猛烈な勢いで攻撃を加えています。まず試合の結果を今発表しました。12分13秒、ジャイアントボールドリーバンクジュニア組の反則負け、反則負け。世界タッグのベルトの優勢は、ベルトの優勢は反戦プロディー防衛であります。反戦プロディー防衛、日本で初防衛に成功したが、その後の大ハプニング、セリーが猛烈に襲いかかる、セリーが猛烈に襲いかかる。セビロはもうズタズタ、セビロはズタズタ、顔面はもう決められました。まだ手を出しません。セリーはいわゆるレスリングをしません。当たり前のことですが、マネージャーとしてまだ自分の立場を守っていますが、さあこれにブルーザーブロディとサンハンセンが猛然と襲いかかるんです。山さんもうちょっとやめてもらいたいですね。そうですね、やはりあのマネージャーとしてですね、はい、この手を出してないわけですから。そうなんです、もうこれに攻撃を加えてはいけません。レフリーが止めなくちゃいけない、レフリーが止めなくちゃいけない。13,500 人のお客様もおそらくそういう気持ちでいるでしょう。もう騒然としてまいりました。ビジェンコロシアムリングサイド、さあ今度はドリーファンクジュニアに思い切っていきます。ババ、ババはまだリングました。さあ兄貴をかばいます。ドリーをかばうために今突進、上半身裸、上半身裸、顔面ものすごい流血。ババも立ち上がった、リングに落ちた、ババはリングに落ちた。防衛に成功したブルーザーブロディスターハンセンが再びセリーにまだ手を出さない。セリーは全く攻撃しません、セリーは攻撃しません。お客様はいった、セッカフロントに火がついた、セッカフロントに火がつきました。セリーが、セリーが攻めます。あの懐かしいレスリングスタイル、あの懐かしいレスリングスタイル、スタッフいった、フライのパンチからいった。さあ相手は2人だ、ボリーが勝った。今度はチェリーをロープで攻め込んだ、そしてカウンター気味のエルボー。さあチェリーが一旦手を出しました。今度はフライングボディープレス、もう完全にチェリーを潰そうという作戦。1対2、1対2、チェリー暴れまくる、チェリーバンク暴れまくる。しかし今日はリングシューズをつけておりませんので、非常にバランスが悪い。しかしやります、テキサスブロンコの失格者。さあ戦う魂を呼び起こされました。
戦う魂を呼び起こされました。ケリーバンク、しかしこの相手では叶いません。ブロディとハンセン、ブロディとハンセン、どれも助けに行かない。ものすごい2人の突進。ケリーが危ない、ケリーが危ない。もうしばらくの間リングから遠ざかっているだけに。1年ぶりでレスリングを行うケリーバンク、しかしもうめった打ち、もう行きます、もう投手だけで行きます。ペットブロンコを発揮、ペットブロンコを発揮、しかしちゃんと一状態に取られる。竹内さん、このままでいきますとテリーは殺されてしまいますね。ともかくですね、ともかくテリーに引き合わないわけですね。もうリングサイドに、リングの下に引きずり落として控え室に持っていかなくてはなりません。しかしバボボドリーも助けに行きません。バボボドリーも助けに行きません。さあ、サンハンセンがうまく返した、うまく返した。テリーがヨタヨタしながらも返します。しかし容赦なく、まだ攻めるのか、まだ攻めるのか。もうやめてくれ、もうやめてくれ。テリーが本当に気が来る。やっとどうするんでしょう。全くどうしたらいいのか分かりません。リングサイド、ジェネンプロスの若手はワンワンとこのチームを見つめています。ジェイアントローが今やっと立ち上がった。テリーが場外に送り出された。やはり大ハプニングが起こりました。このジェイアントロシアムの最後のチームでの合格は世界タッグの世界選手権試合、結局は12分13秒ロバ・ドリーバンク・ジュニア組の反則負け。ベルトを守りましたが、その後のその後の大ハプニング、テリーがまたにじり寄ってまた上がってくる。にじり寄ってまた上がってくる。この勢いに押されて、勢いに押されて一旦は控え室の方に戻ろうとする。サンハンセン、ブルーザーブロディ、果たしてテリーバンクのこの後はどういうことになるんでしょうか。テリーが猛然と襲いかかります。テリーバンクが猛然と襲いかかります。さあ、輸送を持ってこれに防戦するサンハンセン、ブルーザーブロディ。リング上の混乱は収まりましたが、1万3700人超満員のお客様総立ちの中でまだ5人の選手が入り乱れています。テリーバンクの今後はどうでしょうか。山田さん、相当リング上では完全袋の尾が切れて、いわゆるレスリングスタイルで勝負を挑んだテリーバンクでしたね。そうですね、やっぱりあの場合ね、はい、まあ、完全袋の尾が切れたという形になったわけですが、まあね、今後どういう展開を見せるか、はい、今の段階ではとも申し上げられませんね。そうですね、まだリングサイドで餌食にされておりますテリーファンク、なんとか早く止めて、なんとか早く止めて、このようにテリーファンクを連れていかなくてはなりません。大荒れの世界タッグチャンピオンシーン、サンハンセン、ブルーザーブロディ。サンハンセン、ブルーザーブロディが、まあ、防衛には成功しましたが、その後の大ハプニングで1万3500人のお客様誰一人まだ帰ろうとしません。竹内さん、はい、今後のテリーファンクですけれども、どういう風な、この後おそらく会見があるかと思いますが、どういうことになるんでしょうかね。そもそもハンセン、ブロディの2人で敵活ブロックに火がつけられたわけですけどね、おそらくあの強気のテリーですからね、このままではやっぱり引っ込めないんじゃないですかね。そうですね、戦いの魂を本当に揺さぶられました。しかしずっと耐えてましたね、皆さん。そうですね、やはりあのマネージャーというね、はい、あの自分のですね形があるわけですから、それのあの息を越さないように、はい、ちょっと我慢しましたけどね。そうですね、まあ、上半身を見る限り肉体的にはレスラーとしてのハンディキャップはないような感じがいたします。それから肝心な右膝もこの1年で 90% 完治していると本人は言っています。まあ、テリーファンクのカムバックというのは、山田さん、もうあれですね、ファンの熱い願いだけでしょうね。そうですね、しかしね、はい、こういうね、この形で果たしてテリーが何を考えているか、今の段階本人のコメントが出ないうちは無理じゃないですね。本当ですね、一つのことはね、今回控えたいと思います。そうですね、今の放送席では、あくまでも想像でございます。まあ、テリーファンクのカムバックはファンの熱い願い、それから家族を本当に大事にしているテリーファンクでありますので、もちろん家族との相談もあることでありましょう。まあ、真夏の夜の夜夢、それはまあテリーのカムバックだったわけですけれども、ファンの気持ちはどういうことになるんでしょうか。最後のデイエンコロシアムグランドフィナーレ、サンハンセン、ブルーザーブロディ対ジャイアントバードリーファンクジュニアの AWA、NWA、PWF 認定の世界タッグ選手権試合、結果の方は12分13秒、ジャイアントバードリーファンクジュニア、反則負けによりましてタイトル奪取なりません。サンハンセン、ブルーザーブロディ、日本で防衛を果たしました。デイエンコロシアムからごきげんよう、さようなら。84年スーパーパワーシリーズ、9月2日伏見、3日広島でインタータッグ王座決定戦、4日今治、5日小松島、6日大阪では注目の2大タイトルマッチ。
9日市原から NWA 世界王者リックフレア登場。10日川越、12日水戸大会では NWA 世界戦です。来週は全員クロシアム決戦パート2として井上対大仁田のインタージュニア戦を、高田大会から鶴田天竜対ハンセンブロディのパワー対決をお送りします。